はい、皆さんこんにちは。アスレティックトレーナー兼テニスコーチの菅生です。今回の動画のテーマはですね、とりわけシングルスやる方の多くの方が悩んでいるところかなと思うんですけども、バックハンド。ここに相手から深いボールを打たれましたと。ポジション下げます。これを深くコートに返球したいということをテーマにお届けをしたいと思います。やはりシングルスは深くボールをコントロールすることによって自分の優位な展開を持っていこうというふうに考える方多いと思うので、深く狙う練習、これはね、たくさんやった方がいい。これは間違いないと思うんですが、逆に打たれた時どうしますか？その練習取り組みやってますか？っていう時に、なかなかラリーの時だけね、ちょっとまあ深いボール対応しますみたいな方は多いと思うんですけども、これを基本練習でやろうということで、この間レッスンでそれをテーマにやらせてもらったんですね。どうですか？ご自身が深く下げられて、そこから打つ返球の時の体の使い方、スピンが跳ねてきます。ポジション下げます。打点が上がったら下半身、体の力はどんどん抜けていきます。そんな中で深くコントロールして返球しよう。これなかなか難しいと思うんですね。なので今回のテーマは軸足です。軸足をどのように使うかということで、深くボールが来てもきっちりね、正確に深く打てるかというところを説明をさせていただきました。で、動画でデモをしていただいたコーチが、ミステルコーチというんですけども、彼は、ね、左利きなんで、右足軸だっていうふうに伝えていることが多いんですけども、多くの方が右利きだと思うので、左足軸で入るんだよっていうことを頭の中心にですね、置いておきながらこの動画を見ていただけると理解が進むんじゃないかなと思うので、ぜひですね、バックハンドに打たれてね、深く、ああ、やだなって思っている方はですね、こちらの動画最後までご覧になっていただければと思います。ということで、早速ご覧ください。横の動きだったりとか、ちょっとこうカットインしてくる右から左はやったんですけども、今日午前中やんなかったのが今日は後ろなんですよ。で、後ろも当然のように右で入りたいし、まあ、むしろ後ろほど左で合わせる人は、まあ、今いないじゃないですか。だから多分岩雲がな右で合わせる、要はバックも左で合わせると思うんだけども、メインはバックでやりたいと。バックでやりたい時に右で入るんだけど、入って止まって、で、そこから出力が出せるからなんだよね。右では入ってるんだけど、球が浅い、弱い、スピンかかってない、持ち上げられてないっていうと、確かに返せるんだけど、まあ次やばいっすよねみたいな。なので、この時に腕でやっちゃうと、まあ、確かにいいんだけど、安定はしづらい。なので、せっかく軸足を右で行ってもらって、右で入ってもらっているなら、この、下半身で止まった軸をパワー化させたいという時に絶対的に必要なのが、マジで母指で止まってたの。この母指の反対側、小指って言うんだけど、小指側で止まると、今こうなっちゃうので、このまま打っちゃうと、まあ、予想通りなんだけど、下がっちゃったまま打っちゃうよね。もうこんな感じ。大げさにやってますけど、でも本当こんなイメージなんですよ。だから下がってはいるんだけど、母指で止まるっていう感覚がないと、さっきの球が打てない。で、つま先がこっち向けば、こっち方向に対してこっちが前になって、腕が後ろになるわけです。この足だと。で、みんなこう入ることはしないでしょ、下がりながら。まあ入ってない。まあ、少なからず真横にはならないかもしれないけど、斜め前だとしてもこっち方向に向くので、後ろ重心にならず、必ず母指、前重心にしてください。で、女の子って気をつけてほしいのは、母指では止まってるんだけど、膝が入っちゃう。こうなっちゃうと力入りづらいので、いつも言うけど、片足軸。片足スクワットの感覚で入って、それをバーンと持っていきたい。まあ、ミッチョの場合は右ですけど、多くの場合は左軸なんだけど、右軸で入って、母指で止まって、発射！ブレーキとアクセル。軸足とブレーキとアクセルを3つ、3つともやる。ごめんね。ああ、これ感じ。で、忘れちゃいけないのが、こういう基礎練やると、打ったことに満足して、おー、ありみたいな人がいるので、5球ぐらい出します。連続で。はい、戻ってきて。はい、では1、グッと止まる。戻り足、はい、2球目、はい、グッ。戻る。はい、3つ目、はい、3。グーみたいな感じ。体の使い方、メカニズムとしてはもうこれが大事。で、ここから後ろに流れることなく、打ちたい方向に発射する。で、打ちたい方向は、はい、どこ？シチュエーションとして。
そう、クロス、だからクロスの深いところにもうコーン置いてあるので、反対側の、だからこの辺に置いてありますと。で、フィジカル的に言うと、ストレートに打つよりクロスに打つ方がより引っ張らなきゃいけないから、体的に大変だと。なのでやってほしいと。クロスに打てばストレートも打てます。で、テニス的に言うと、ストレートセンター系に打っちゃうと、オープンコードができるので、ちゃんとクロスの深いところに、浅いところじゃなくて、深いところに返してください。という練習をします。大丈夫そう。なので、最初、皆さん真ん中に入ってもらって、フォアもやるけど、いきます。はい、1、クロス、戻る。右足軸、右足着地、戻る。右足軸、右足着地、戻る。これをフォアとバック、5球ずつ行くので、大丈夫そう。OK。OK、じゃあ分かれていこう。で、ちょっと思ったことは、ちゃんとこう、左足か。左で入ってくれてんだけど、やっぱりこの空間スペースが近かったり、あと背中丸くなっちゃうのがどうしても多いのよ。で、まあ、背中丸い子はまず片足スクワットやってるようになるんですが、どうしてもこの空間が狭いと、いくら力入れて入れられるような形で入っても発射するときにボールにスイングに力が乗らないので、ペースで言うと下がりながら右でキャッチして投げる。うわー、いいよいいよ、はいよ、はい、右で下がりながらグー、遠くに、いいねいいね、はい、右で下がりながら、はい、グー。いいね。右で下がりながら、はい、グー。これぐらいの力が出せるようにイメージする。目にしちょうどいいので、左で入って、左でパーンってこの飛ばす感覚が、どんだけ飛ぶというよりは、ここで踏めて、こっから力を前に持っていけるかが大事なんで、スタートでトレーニングの時、あれやりますんで、イメージ、ちょっとつけといてください。で、今やったのを、今度ラケ出しで我々が出していくので、今左利き用で設定したけど、今やったら深いボールをクロスに打ってください。で、戻ってきてちょっとあのカットインできるようなボール出すので、イメージで言うとディフェンスボール、オフェンスカットインボール。要はいつも言うけど、ずっとベースラインにいない、ベースラインの住人にならないように、ベースライン上のニュートラなんだけど前後の動きをまあ意識してください、ということなんで、右左に必ず出すんだけど、バックサイに深いの出すので、これをクロスに深くで、カットインしてきて、これを前に、で、はい、クロスに深く、これを深く、はい、ちゃんとスプリットして前にカットインして、これをオフェンス、はい、クロスに深く、ここを深くやらないとこの浅いボール導き出せないので、はい、しっかり相手をポジション下げらせるように深く、午前からやってるフォアバック、これは必ず出しますと。で、その中に今のエッセンス取り組むから、まあ当たり前なんだけど、深さ調整だから、深いベースライン、浅いっていう、まあこれを3つに分けるとあると思うんだけど、この時にいつも言うけど、ずーっと横の動きだけでみんな、なんちゅうかな、解決しようとしすぎる。もちろんライジングはあるんだけどね、ただここに落ちたボール、ここに落ちたボール、ここに落ちたボールで、本来はみんなが内側がアジャストしなきゃいけないので、わかりやすく言うと、深いボールの対応、まあ横の動きの、まあベースの対応、でカットインする対応っていうのを我々がランダムに出すので、深さの。で、フォアバックは必ず約束しますと。ということにするので、特に深いボールのクロスをフォーカスしてやってもらっていい。ってことで見ちゃいい。で、1球目はバックの深いのがないんですよ。そこちょっと重点に置きたいから。で、しかもちょっとスピンまでかけます。スピンでかけるので、これをしっかり深く。はい、ここからハイフォア行くよ。これ普通だよね。はい、深いの。はい、グッと。OK、また深いの。はい、グッ。これ、クロス深く。はい、これ、ニュートラー。はい、ミッチャー。はい、フォアの深いの。はい、バックの深いの。右足軸、右足、ゲーリー。はい、ラスト前、しっかり入って。素晴らしい。で、皆様いかがでしたでしょうか。ぜひですね、ミッセルコーチのように体うまく使ってね、深いボールの対応していただきたいなと思うんですけども、深いボールに関わらず、フォア、右利きであれば右足軸、バックであれば左足軸で入ってほしいっていうことは他の動画でも散々お伝えさせていただいているんですが、今回のようにポジションを下げていくとなると、体の方向は後ろに向かっていくと。で、そのまま軸足を設置すると、小指側、小指球側にですね、流れたまま、
打つことになるので、なかなか力が伝わりづらいよねっていうところが本筋なんですね。なので、母子球重心で膝が内とか外に流れることなく、しっかり股関節から重心を落として、かつ、後ろから前方向に力を伝えることができるかっていうところが一番大事かなと思うので、フットワークのやり方、体の使い方、下半身の強さ、そしてそこにラケットをしっかり合わせてくるっていうのは、言葉で言うのは簡単なんですけど、なかなか難しいことだと思うので、ぜひこういったね、基礎練習もね、やってもらって、やる頻度、これ上げてほしいかなと思います。こういった感じでですね、まあ、ショット別、試合でたくさん使うショットっていうのは、なるべく基礎練習で落とし込んでからラリー試合に応用した方が僕はいいんじゃないかなと思うので、また別テーマでね、レッスン動画あればですね、またお伝えをさせていただきたいなと思いますので、引き続き深い練習の対応というところを頑張っていただければと思います。ということで、また次のトピック見つけて動画作りたいと思いますので、楽しみにお待ちください。ということで、今回もご視聴ありがとうございました。さよなら。東京都立川市にあります菅生アスレティックトレーニングセンターでは、テニスの怪我で困っている、自分に合ったスイング指導を受けたい、テニスのための体の使い方やトレーニング指導、メニューの作成等を行っております。定期的にオンコートでのテニスレッスンも行っておりますし、遠方でお越しになれない方にはオンラインでのテニストレーニングもやっておりますので、連絡先は概要欄の方に記載させていただいておりますので、ご連絡のほどお待ちしております。